J リーグサガン鳥栖ゴールキーパーヤン・ハンビン城南 FC へ完全移籍。実力はあるんだろうけど鳥栖には合わなかったね。本人にとってもかわいそうな移籍になってしまった。裏のケアだったりビルドアップに参加させるんだったらスタイルに合わない選手を最初から取るべきではない。韓国に戻ることにしたんだね。お互いにとってそれが一番いい結果なんだろう。本当に来てくれてありがとう。鳥栖のサッカーとここまで合わなかったことが悔しい。期待してただけにまさかこんなすぐに移籍とはね。半年間だったけどありがとう。期待が大きかっただけに悔しいね。韓国での活躍も応援してるし頑張ってほしい。